前回のあらすじ。第3話では、もっと広大な面積を有する国にするために、大日本帝国はオーストラリアに侵略しました。大日本帝国は、東アジアのほとんどを有しているため、結果、オーストラリアは大日本帝国に負けてしまい、オーストラリアは大日本帝国のものになりました。この調子で次に大日本帝国は、インドや中東に攻めようとしました。詳しく知りたい人は、第3話を見てね。あらすじ終わり。チャンネル登録お願いします。やあみんな、俺だ。今回は最初にインドの周りの国を占領していくよ。じゃあ、ジャンプして占領してみよう。せーの、ジャンプ。なんか関係ない国も占領した気がする。まあいいか。よしインド、お前をまず侵略してやる。はわは、お前も大日本帝国の一部となれ。はわは、こんなもかけっこないよ。じゃあさっさと諦めて降伏しろ。わかったよ。やった、インドを占領したぞ。次は中東、お前らだ。でも編集の都合上できないボイので、ジャンプして占領します。せーの、ジャーンプ。一気にでかくなったな。よし、次はまたまたロシアに攻撃していくよ。ロシアが我が物になったら、大英帝国超えたんじゃないか？楽しみだな、ハッハッハ。第4話はここで終わり。続きは1万回再生されるか、高評価数が700個いったら作ります。チャンネル登録もしてくれよな。それじゃ、第5話で会おう。